はい、始まりました。青い青い青い、これ始まってるっすよね。始まりました、青い青い青い、イエーイ。これね、あのコメントをください。コメントをうちのにしてください。よいしょ、いやいや、あー来た来た、よいしょ。はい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 、海の日も終わり、私は徐々に黒くなっていきます。いや、んどうなったのこれ。まだコメントが来てないんでね、今本当一人で放送してるって感じになってるけど、徐々にコメントが来るんでね。ではでは、コメントがじゃあとりあえず、出る前に先にね、これじゃあオープニングの方行きたいと思う。オープニング大丈夫ですか？いけますか？それでは、1時間お付き合いください。それでは青木選手始まります。オープニングの方どうぞ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。はい、来た来た、イエーイ。はい、始まりましたよ。ヤッホーヤッホー、コメントかぶってるな。また黄色、俺この間も黄色だったっけ。まあ、それやってもうとは。基本的にあのナイトチューブ、青い選手はね、なるべく服をかぶんないようにしてるんですけど、まあまあ T シャツはかぶったんかな、わかんないけど。そうなんですよ、今日はなんて、いやいやいや、乾杯。今日もよろしく。大谷ありがとう。今日の格好かわいい、ほんとに俺夏っぽい感じでイメージしたんだけど、これほらほらね、今ちょっとこぼしたわ。花柄っす、花柄。よいしょ、かわいいっしょ。よいしょ、イケメンです、シマシマです。初中見舞い両食いっていうのはあのナイトチューブの方にトロヤで買ってきたので、それのあれで食い、まあ、まさかね、こういうなんかの何恩技を返すじゃないけど、まさかこんなこと来るかと思わなかったっす。今日全然飲んでない今日全然飲んでないんでね。はい、そうだね、この間パイナップルだったね。俺黄色好きなんか、いやわかんない、いやそんなイメージないけどね、黄色好きなのかな。前もなんか派手なの好きっすね。やっぱ誰もが着てないっていうね。両親にお菓子あげることでも、おお、どういたしまして。あげた国境何人かいたんで、もう限られた10名の方ですよ、10名の方。初中見舞い何が欲しい、何が欲しい、何が欲しいってのは特にないんすけどね、言うたらね。うん、今日は一人じゃありません。あ、でも今日まあ僕が何ミーティングする、ミーティングする前というか、そのミーティングが始まる前に抜けてきたんで、もしかしたら、どうかわかりません。飲み来てるな。飲むわ、うん、マリボクティッシュ、グッドモーニング、おはよう。マイカンファッションチェック楽しみ、おマジか。まあ、ボスか激モテかどっちかね、くれていただければと思います。うん、何の本を読んでるのって来たのが、まあ、あのこれ別に本当にまじ時代の流れに乗ったわけじゃなくて、本当に、受賞するまで買ったんですよ、僕は。まだ半分しか読んでなくてね。はい、何でしょう、受賞する前に、買った本といったら何でしょう。なんだか分かるかな。新宿なんてもう紀伊国屋書店で買ってます。完全無欠の絶対王者、ありがとうございます。今日早口なんかね、いつも喋るのが遅いって言われてるから、もうどうしようかな思って。お、受賞、お、正解、いいね、そうでございます。買っちゃいました。これでもあのノミネートをしてる時に買っただけで、受賞してから買ったわけじゃないよ。まだもあの何、そういう時代の流れに影響しやすいっていうかね。そうです、
これはまだね全部読み終わってないんで、どういう本かは読み終わってある程度経ってから、感想を言いたいと思います。この一人の時間っていうのがやっぱね、まあ、僕の話でしかないですけど、本とか全然読むよ。あ全然読むは嘘だな。まあちょいちょい読みますよ、ちょいちょい。でも、僕ね結構本は月に 2,3 冊買うんですけど、言ったら買って満足するタイプなんで、結構読んでない本いっぱいあります。リーダーになるためにはとかね、若手リーダーのあれとかね、いや活字とか全然読むよ。今までで好きな作品、いや今までで好きな作品はって本当に買っただけでね全然読んでないですよ。だから何芥川龍之介とか、だだだ、そことか、そういうのを、徐々に、読んでいきたいと思ってます。あ、自己啓発も、そうそうそう、自己啓発系全然めっちゃ溜まってるから。でも、今まあ主任でやらせてもらってて、いろいろねそのホストクラブっていうのをまた新しくするっていうために、いろいろやっていきたいと思うんで、本当にね今はもう学び中です。うん、この1年でもだいぶ変わったね、だいぶ。買って満足しちゃうね、それすげえわかるわ。よいしょ、後書き読んで、あとは後書き最初に読んじゃう。あ、そういうタイプあるね。これでも、なんで、ま、いやこれもでも一番最初、別にノミネートしたから見たとかじゃなくて、情熱大陸っていうのが俺結構好きで、わかる、わかるでしょ、情熱大陸。で、それでこの間が、ほんとこの間に又吉さんが出てて、それで、あ、こういう考えなんだ、こういうの人面白いなと思って、それで読もうかなと思って、改めて読み始めました。そう、ハマってるなら売ろうよ。ハマってるなら売ろうか。量の情熱食いとかも別に何もうまくないし、なんかもうなんなんもう。飲むけど。飲むけど。情熱大陸いいのに、確かに。俺が成長したと思うことは、それはどういうことで、どういう意味で、ホストとしてってこと、それともその葵に入ってなのかとか、じゃ何かを見てなのか、それはどういうことなの。情熱大陸めっちゃいいよね。情熱大陸と、最近見てるのは、まあ、見てるっていうか撮ってるのは、情熱大陸とか、アナザースカイとか、これはなんで見てるかって言ったら、うちの代表専務とか、社長とかが見てるから、僕も見てます、感性を極めるためにね。確かに、なんだろうな、成長したと思うことは、まあ言ったら、まあ1年前までは自分の売り上げを上げるに必死だったけど、今はそのチームの、まあ、チームリーダーもやらせてもらって、まあ他の子もそうだし、チームのをより売り上げ上がるためにはどうすればいいのかとかすごい考えてます。バイトの子とかも毎日出勤できないから、普通に、まあ、俺のチームというか、今他のチーム含め、8人9人ぐらいいるんだけど、チームがだから、それで、まあ、他の人たちも多分やってると思うし、なんか、なんていうのかな、まあ毎日来ないバイトの子とかも普通に普段どうしてるのかなとかも気になるし、毎日、LINE してます。毎日 LINE、 いつ出勤するのかとか、今度出勤するときお客さん呼べるんかとか、こういう感じでどうしたらいいのかとか常に気をかけてます。ホストとして、ここ1年どう成長したの、どう成長した、あー、どうなんかね、まあ、自分のことを伝えるようになったというか、なんていうかね、ホストとしてどう成長したの、難しいな。まあ、単純に売り上げが上がったイコール俺はホストの成長ではないと思ってて、なんかじゃあ究極なんていうの、まあ色こで本営したらまあ売り上げ上がりますよと、そんなのも鉄板だと思うけど、俺そういうのしたくなくて、普通にホストでも終わりたくない、まあみんなに言ってんだけど、ホストとしても終わりたくないから、ま
そういうのをせずにいかに売り上げを上げていくかって言ったらね、どんどん出てきます。だからあの俺のこと指名してくれる子とか、なんか彼氏がいる子とか、結婚してくれる子、結婚してる子とかも全然いるけど、普通にやってます。人として成長したのは本当葵で働いてるからやっぱ成長したんじゃないかな。だからな、いやでもうちの店はね、本当に他の店と比べて、まあどうかわかんないけど、まあすげえなんかみんな仲良しちゃんとやってると思うけどね、からね、うん、まあ今月言ったら指名本数100本いきたいとかね、うん、今のペースで言ったらね、いくと思うんですけど、まあ 100本以上とかわかんない、120本、150本とかわかんないけどね、まあ、週休2日で100本いったら、まあまあまあ普段で言ったら130、40本ぐらいいけるんじゃないかなぐらいね。本数多いです。ロケット花火打ち上げなくなった。ああ知ってる人いるんや週休2日ですよ。 月曜と木曜休みで、でしかもなんていうの、まあ超忙しいとかじゃなくて普通にねバタバタしてて、まあ週休2日週休2日だけど、週休2日だけども、だから俺の休みが月1回ぐらいで、もう大体木曜日みんなで出かける日とか、毎月大阪行ったりとか、なんかあの専務と上の人に誘われたらもうそれもやっぱ予定として入れ組むし、まあ、今月っていうか飲んだらもっと滑舌悪くなるよ。いや俺も今日すげえ滑舌が回らないってすげえわかるわ。これ聞こえてるんかなって心配になるぐらい。100本指名できるようになったらなんかあるの。別に特に何もないです。自分の今月の目標が100本って決めてるだけで、まあ決めたことは絶対したいから、滑舌良くなるのはもうどうすんのかな。舌切るしかないんじゃないかな、わからんけど。りょうさん最近好き、マジか。最近好きなの、ありがとう。休み月1っていうのは本当にまあ、Y プラスの方々にもよくしてもらってるから、その撮影であったりとか、その何このあれであったりとか、休みの日とかも後輩となんか一緒にキャッチ行ったりとかもするし、それを全部抜いたら、自分の本当丸々1日フリーの休みが、月に1回あるぐらいです。言うたら月1の休みなんて言ったら、撮影の買い出しと、まあ自分が行きたいなと思ってるお店行くのと、これ普段寝ないからなんだろうな、まあ、自分の好きなことを一日中しますよ。言ったら言ったら何なんだろうな、休み何するかって言ったらもう全然考えてないな。でもほんとその日に、例えばじゃあその休みの日に、あ髪そろそろ染めなきゃなと思ったら髪染めに行くし、特に何も考えてないな。休みだったら何したいとかもないから、寝る前に情報番組とか流しながら寝るし、特に何でもない。体力もする。いや一番最初は体力なんてもう全然持たなかったけどね。まあでも去年のもう1年前とか多分今の2分の1ぐらいというか、休みはもうほぼほぼ何もしなかったし、そう、あ、ガンバー役も言ったね、うん、今夜ピタカゲって君がぶつ、どういうことだよ自由ドラゴンちゃうわ。いやでも体力持つでもね、何慣れだと思う。慣れ、もうお酒と同じで、もう飲み続けたら強くなりますみたいな、もう寝てなかったらどんどん寝なくても大丈夫になりますよみたいな。男はね、女の子は分かんないけど、一日家にいることなんてもうまずないね。だから俺家にいる時間とか多分寝る時間ぐらいで、じゃあ起きて連絡全部バーって返して、そうだな、何してんのかな。だから起きたらまず、昼なんですが やるから昼なんですが起きて、
ミヤネ屋軽く見て、ヘアメ行ってみたいな。そう、出勤時間もみんなと変わんないからね。定時6時50分出勤で、売上が1000万としても6時50分出勤だから、そんなのも関係ないし。そうだな。で、岩盤浴やけど、デートなんてもうね、全然ないっすね。女子は寝不足続くと無理。あ、そうなんや。ええー、まあ確かに女の子歯とか相手がするかも。もうつか、夏やで、夏。夏はみんな何したい、夏は。何飲んでるの？もらってる氷結飲んでますよ。氷結飲んでます、氷結。そうヒルナンデス嫌いなんや。わかんない。あ、ヒルナンデスよくて、今あの夜なんですっての始まったやろ。なんかね、8時間寝ないと無理。うん、慣れやと思うわ、慣れやと。そうそう、全然。あと俺も最初だってもう丸々なり半日寝ないと無理とか全然あったからね。花火って花火ね。花火ね、いいよね。六本木にさ、六本木の、六本木のミッドタウンの、あれだわ、あれ、ミッドタウンの、芝生広場。で、ほら、なんだっけ。あ、そう。今月の、8月の、終わりまで、そのイルミネーションで花火が1時間に3回ぐらい出ると。で、俺1回六本木行ったことあるんだけど、なんかもう超でかくて、いや、これなんだ、これこのサイズなんて説明したらいいかな、なんて説明したらいいかな。で、超大雑把に言ったら、多分俺がこう、俺173センチしかないんだけど、俺がこうなったらあれだわ、これ足がもう全然つけなかったな。俺が170センチの俺が多分12、3人分ぐらいの幅で。そう、イルミネーションの花火っていいっしょ。だから雨の日は見れないけど、普通に見れます。そう、お祭りよね。夜なんですってさ、やってるじゃん。俺CM で見たよ、 CM で。ピタカゲの姫が、姫がね、ピタカゲの姫が知るか。あさって大阪です。サーフィンはね、僕苦手なんだよね、海が。いや、なんか全然俺泳ぐの超苦手で、クロールはめっちゃいけるけど、平泳ぎが全然できなくて、なんか海行った人ってさ、なんかこの立ち泳ぎするでしょ、あれもう意味が分かんなくて、言ったら。だから海は基本的に、プールは普通に行くけど、海は行ったら浮き扱ってます、私は。花火のイルミネーションあるよ。ちょ、待っとけよ。検索するから待っとけよ。絶対あかんねん。ほら、 Google あるでしょ。 Google で調べんで。あ、なんなんこれ、 Google、 押して、これ、ここか。 Google が崩れ落ちたー。ちょ、俺の携帯めっちゃ壊れてるわ。Google、 Google 崩れ落ちることとかあんの、これ。ほら、めっちゃ崩れてんで。しかもスマホ対応で、ほら、わかる。これわかる、ほら。はい、普通に調べます。あるよ。そう、ミッドタウン、ほら、こういうの、
こうか。こうか。ほら、こういうの。見える？ほら。わかるっしょ。クリスタル花火かどうかわかんないけど、その LED 花火。検索しないでってことじゃねえわ。普通の花火見えたっしょ、ほら。おかしいな、さっき Google そん、おかしいな。いやー、絶対あると思ってないかな。いや、なんかね、その、花高ってテレビ番組を見てて、この間。なんか上田が MC、この、営業所も何回かやったんだけど、なんていうの、Google で、なんて検索したら面白いことになるんだ。Google で、一回転って漢字で検索したら、検索するわ。これ、行くぜ。りょうさんおめでとう。おぉじゃあ今日誕生日の子かな。おめでとう俺が持ってたら全然上がる。これ言うで。あ、出た。出たけど画面がでかすぎて俺が、もうちょっとさ、なんかその、気遣いな感じあるじゃん、ったらもう、いや、多分俺じゃなかったら多分、顔でかいやつだったら多分顔映らんで、こんな俺だからこそこのちょうどいいポジションというか3回ぐらいあるからいけるけど、いやいや、もう消してもらっていいですか。ほら、おかしくないこの石。あー、よいしょ。確かにもうしょっつったらそういうのがあるんでね。イルミネーション花火きれいでしょ。え、一回転、あ、そっか、今見てくれてる人は検索できないか。じゃあ、これおもろいで。今日携帯ネタ多いけど、こう一回転って出しました。これを、こうすると、あ、見えないかな、これ反射しすぎて。これは、もう見えないんで、アウトステーション終わってから、一回転で検索して、うわーって驚いてください。これはマジびっくりするよ。一回転と、斜めって検索したらこれマジ出てくるわね。そう。あ、一回転面白いって知ってんの？マジで？すげえ。簡単に言ったらもう、気になるっしょ。気になるけど、コメントのために頑張ってみてください。そうなんよ。一回転するんすよ、言ったら簡単に言ったらね。そうそう。イケメンはこっちだってどういうこと？つうか最近全然何？ナイトチューブ見ましたの連絡が来ないから、見てくれてる方は連絡ください。初回もね、最近減ったな。前よりは減りましたね。うん、初回ぜひ来てください。最近ツイキャスもしてるからね。ツイキャスのあれで、体験入店来てくれたりとか、初回も来ましたけども、もう少ないで、もう全然出てください。うん、夜中に驚くどういうこと、投げキスください。暇ね、そう、暇なんすよ。そう、これ、あ、一緒に話する？いいの？いや、なんかみんな来てからどうせならした方がいいかなと思ってね。そう。ツイキャス見に行き、マジか、おはん。ありまーす。いやー、今日コメント少ないなー、全然。ツイキャスサボってんじゃん、サボってないよ。いやー、ツイキャスもね、アメブロもね、一生懸命やってるつもりはあるんですけどね、なんかツイキャスは最近全然してないね。というか、うん。そうそう。いや、今日でも少ないな。ちょっとバンバン、寂しいんでコメントください。11分じゃないわ。55分や。55分。来なかったらできないじゃん。どういう。めっちゃキスマークみたいなの来た。みんな来ますよ。
キスマークに見えるけど、こっからだとコーヒー豆みたいに見えるな。しゃ、じゃあ、あとでバタつかないために、じゃあ CM 明け1周年の話を軽くします。本当に少ないんで、CM 行く間に、100、500ぐらい行ってくれたら、嬉しいと思います。じゃあ CM 明けるまでに、CM 明けて500行ったら、缶、行きします。それでは、CM の方どうぞ。俺のそばにいる。運命の人と出会うならイオンインク。イオンインクたまんねえな。イオンインク。The largest program on night tube in history. Which is it? オーバースト。計画に乗るか不可能だろ。役所だろ。裏切り話だよ。その通り。揃った。はい、行かないかい。まあでもね、結構頑張ってくれた子が、だってブログ更新しないからブログ更新するよ。まあでも半分いったんで、じゃあこれ飲みます。投げ捨てしたらいけるんか。もうびっくりしてお酒つぼうと思ったら開いてないやつだと。投げキッスして100、200上がるやったらもう1時間ずっと投げ捨てするわ。結構書いてありがとう。表現と CM ちゃうわ。コメント頑張ったん、ありがとう。まあ、こっからね、スケット来たんで、スケットが。はい、指疲れるわな。頑張ろう。つうか、一時期2000コメント言ってたの、どこ行ったのマジで。周年の話はね、マジでね。男前二人来て、めっちゃ酒あるっす。いや、これめっちゃ酒、いや、めっちゃ、いや、これマジ俺、言ってないけど、マジでこれ。めっちゃ酒ある。これ、これすごい。やりますよ。どうでしょう。すごっ。すごい。いや全部捨てないやん。宅飲みやん。ほら。すごい。すごいことになってる。すごいことになってる。はい、紹介します。はい、って来いよ。って来いよ。いや、そんなに声じゃない。はい、トマです。ナナですと職業、イケメンです。はい、タイガです。いや久しぶりに。はいはいはい。いいね。俺はカメラ壊しません。危なかったっすよ。ミシミシ言ってましたからね。言ってない。まあ2000いたのは、じゃあケータが1000で俺が1000だったってことね。今どうにかなってるってことです。何ですか。え、いや、コメント2000いかんやんって。ともにゃんこおはようございます。おはようございます。だんだん雑になって。いや、どんだけちゃんと来たら挨拶されるんですよ。ともにゃんこパラダイス。雑だわ。もう仕事まで大体くさいわ。いやいいね。米ごとかっこいいっていいね。新鮮ですね。
あれ俺俺のこと言ってんの。あー俺か。俺ならよ、OK。あれだ、タイガーコメントめっちゃ来てるんだよ。いやナイスナイスナイス。次はサボってるって言われて、俺にもやれてるし、あれにもバランスがいいね。あかんやあかんや、そんなツイキャスサボるとかあかんや。あーやります。いややってないだろ、だってお前、お前やってないじゃん。やったらツイスターキャット。いやね、もうどういうことなんすか。いただきます。いやね、今日は飲むって決めてここに来たからね。イエイ、飲みましょう。これをやりに来たわけじゃないですよ、僕は飲みに来たんですよ。グラス自分で回ってきて。そうなりますね。うん、いいね、いいね。いやいや、もうどうしようかなと思ってよ、もう。何をすか。いやえ、これまあ、あ、もうないか。ないですよ。ありがたいお酒をね。やっと職業イケメンってのを検索したら出てくるんじゃないかな。あの看板になってるっすよ。そう、うん、俺看板になってるからね。あのそれ言っちゃっていいですか。それ言っちゃあ、それ言っちゃダメじゃん。それ怒るよ、本人。本人は怒るよ。おいおい、なんだ炎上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 もふざけんなよ。3000いくかもしれない。3000マジで、本当に本人が書き込むかもしれない。マジで。いやいやどんだけ暇してんの。いやいや、売れっ子やからね。いや、売れっ子やから、売れっ子やから。なんなん、タイガーめっちゃ人気じゃない。イエーイ。そう、宣伝したかやったぜ。タイガーだけ。あ、でもイケメン揃いだねって。ただくくられました、くくられた。いやいやいや、イケメンか。まあまあ、あれだっす。はーい、イケメンです。はい、青い人破天荒の芸人、はい、あれなんじゃ、又吉じゃなくて、あれ言う、あれ言うってやつ。違う違う違う。それは前の、あれホストって言うから。じゃあ、違う違う。あれホストだったって聞くから。職業芸人。イエーイ、いただきます。いただきます。又吉看板になってますよ。はじめと、僕で看板になってますよ、ね、プラス、トップダンディの本店の目の前で動画の僕のあれ流れてます。嘘でしょ。そう、僕も見たことないですよ。知らなかった。知らなかった。いや、マジで流れてんで。自腹っすか。自腹。自腹出したら20万自腹した。自腹なわけあるか。ほら、私結構見るけどって書いてあるじゃん。いやマジで俺歌舞伎町って結構最近色々。でも私結構見るけどっていう人は、この人多分トップダンディめっちゃ行ってますよ。ああ送り出しの時、あーりょうさんやーっつって。いやマジでマジでりょうさん満足って思ってるかもしれない。いやマジで最近俺結構出てるからね。いやだ看板でしょ、うん、トップダンディの前でしょ、はい、じゃないとチューブのこのあれもよくしまってスターガイズのそんな出てどうしたいんですか。結局どうしたい。目立したい。目立したい。十分目立ってるよ。オーナーに黄色の T シャツっすよ。いやいやいや、いけてるやろ、いけてるやろ。やばいっすよ。すごい、いけてるやろ。ねんねん、これ何柄っていうんですか。だってこれはボーダーの花柄じゃない、これ言ったら。へぇ、いいっすか、それで。だってもう、これなんすか。え、これ乳首っすよ。これ、ね、やっぱり清ボスからしたらちょっといかがわしい。いかがわしい。いかがわしい。いや、だって俺も別にいかがわしい。いやいや、そんないかがわしいやつや。いや、だってそんな後も別に、何ネオホスになりたいわけじゃないけど、もう、されるから。される。ネオホスに。テレビ来たら、ネオホスですよね、言われるから。じゃあもうネオホスになったろうと。なるほど、ね、そっちで行っちゃうんすか。あのネオホスで行っちゃう感じ。そうっすね、押され弱いタイプなんで。ああなるほど。だって俺黒髪だってここら辺まであったからだったね。なるほどね。いや黒髪の時はそうでしたね。もうちょっと長めでしたね。店で言ってること、お前ら服装ダサかったらスーツ着ろって言ってますからね。いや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 、これはマジで大丈夫だよ。ネオホスの人がスーツ着ろよって言うのはなんかだから、テレビと矛盾のことがめっちゃ起きてるやんって思うんですけど、たまにね。いや、ね、そんなんはだってさ、あれじゃん、言ったら難しいやん。でもあの終電の時はなんかネオホス感出してこなかったですね。ネオホス感出してこなかった。なんか清掃でもこうネオホス感出してくんのかなと。ああ、あえてのタキシードだけど半ズボンとかね。いや、それはもうちゃんと指定されたらちゃんと来ますよ、言うたら。あ、なるほどね。そういうところはちゃんとこう、こんなのネクタイするしねえ、言うたらね。そう黒髪に戻ろうと来てますよ。黒髪には戻りません、絶対戻りません。いやいや、あの時かっこよかったですけどね。ドリンちゃん戻そうかな。結構リクエストあるんじゃないですか、黒髪の方がいいみたいな。いや、ほんとね、昔から指名してくれる子はね、結構あるよ。でも、レオさんがその、あれ
なんで、トモヤさん、ちょっとりょうさんの話置いといて、ね、トモヤさん、なんでそのスーツの色に俺の話置いといちゃった俺の話振ってやろ、そちらいい、それはいい。なんなんそれ、俺が出たい、俺に質問に出して、俺は521、いや、これはね、うん、やっぱキーホスでいたいけど、はいはいはい、やっぱ最近ネオホスブームやから、まあ確かにね、ちょっと色もんでいってみたんやけど、確かにどうなんかね、おしゃれなんですか、おしゃれ青だ、ネイビーだ、青っすね、真っ青っすね、でも似合う、青のスーツって、ね、いや似合ってますよ、スーツ似合うよね、ねやっぱね、スーツやっぱ一番っすよ、ね、確かにだね、ボーダーとかね、黄色いイメージで、りょうさんの話何しようとしてたんやけど、何でしたっけ、何の話、まあいいわ、いいか、タイガーね、ホス、私服、ジャケット変えようって聞いてどうなの、何すか、俺のこと斉藤拓みたいな、あジャケット変えよう、ジャケットね、いや俺の話だよ U 字工事って言われてましたけどだけんどういうこと、たぶん俺のことだよびっくりしたトマのトマのトマじゃねえわ、タイガーの来てるからタイガーの、ね、日本代表、日本代表、おお。でも僕だって来月から私服っすもん言うたら、うん、どうなんそこは、そこはあれやね、私服でいけるけどもあえてスーツでいくのか、あまあそのネホスっぽい感じ出してきちゃうのか、しちゃうのか、いやでもタイガーもスーツの方がいいと思う、トモヤ漫才師みたいな、え漫才師もしかしてあれですか、あのちょっとネオスキャラみたいなちょっと被るの怖い、いや被るの怖いじゃなくて、お前どうせ顔パンツみたいなの入ってくるだろ、いや履かないっすよ、いや絶対、いや履かないでしょ、ゴア、ゴア好きだよ、ゴア好きですけど、ゴア、いやでもすごいことになるんじゃん、いやだってこれだ、これだってなぎさの顔だか光るだかみたいな、いやいや、渚光ると渚香織は絶対違う天と地ぐらいちゃうと思う、僕、なんすか来月から髪編み編みになってくる、髪編み編みやけどもね、あの人どっち、え、どっちですか、渚光はあれもうバリバリ、あ、ホストこれだ、これだ、あ、じゃあ渚香織、渚薫は…渚薫の方じゃん、あ、そっちなんすね、ランディ、ランディでなんか芸人の人、だって今漫才のなんか…あ、やってるのかな、なんかやってますよね、うん、ね、フリップかなんかインスタフォローしました、誰なんやねん、俺のか、誰だろう、いやいや、ファイゴさん修復したで、修復でいける基準ってあるの、修復でいける基準ありますよ、300万回だっけ、そうですかね、300万回だ、修復なんですよ、300万とかかな、300万回修復なんでるわ、頑張ろう青い人、ジャンポケの白いプニプニした人に誰かわかんねえよ、もうジャンポケさん、斎藤しかわかんないし、白いプニプニした人がわかんないですね、うん、なんだろう、それエヴァンゲリオン、エヴァンゲリオンどういうこと、どこ俺かな、どこだね、わかんないけど短パン、あー、渚薫のあれじゃないですか、渚光の話なんだ、あー、渚、はいはいはい、なんだなんだ、そうまあまあまあ、まあ、りょうさんのインスタマジかありがとう、イエーイ、黄色の方、ああ俺のことね、いや別にりょうさんのインスタフォローでよかったやん、なんで黄色の方って、黄色の方300万から修復なのできますよ、300万から修復ですよ、ああまあでも明日ぐらいからもしかしたらなんかな、うん、下がるかもしれないから、お向井王様いるねって言われて、はい、お俺なんじゃん、あれ、俺なんじゃないですか、いやどこまでも俺じゃないから、ちょっと待ってください、向井治に見えるためにあれちょっと痩せて見えなあかんねん、めっちゃ下がる太ってるからね今ね、おさむすかすいません気ぃつかなくて、おさむ足の話すの忘れた、はい、ぐいぐいよしこいで、イエーイ、じゃあ終わってからというか、あのね、りょうさんの売り上げ、りょうさんの売り上げがやってきてますよ、俺ですか、あの37位、ムチムチってきてるやん、その後かぶってもらったりょうさんの売り上げはもうバシャーンして俺のムチムチってきてるやん、ムチムチ拾いたい拾いたい、ね、あの CM2 回行かなきゃいけないんで、この後でも喋り続けるんで、 CM の方行ってから、いや、一周年の話さっき開けたらスーツ言ったんだけど、一周年いいんじゃないですか、いや、だって今日言ったよ、タイムラインで言っちゃったからもう、何の話したいんですか、いや、すごい、いやそれはもう後で話します、はいはい、それでは、CM 行っていいですか、 CM ですか、言う残すことないですか、はい、最初はグー、じゃんけん、ふい、いや、もう
出せ出せ出せって思ってない。もう見え。最初はグー、ジャギー、フイ。アイコで、フイ。で、どうなんすか？関節ですね。グイなんよ。グイ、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 よろしくお願いします。グイ、グイ、グイ、グイ。はい、それでは、CM の方、どうぞ。何なんですか、この未収は。今月の売り上げ300万、うち入金30円。我がアクアにとっても大損害ですよ、これは。どう責任を取るつもりですか。お言葉ですが、当社員に。大募集。はい。イエーイ。イエーイ。見てないところで一気しました。どういうことやねん。小林さんいくつ？どういうことやねん。24歳。全然口回らなくなって。俺とタイが同い年っす。そう、ここ同い年ですから、そうですよ。すごい、ね、小林さんとは同い年です。だいたい友達だよ。いや、俺そのやつぐわでしょ。あ、それちょっとグイ。ジェネレーションギャップ。ジェネレーションギャップ。ちょっと、いやいやいや、あれ、周年の話する。それは、いや、周年の話する。兄さん周年の話するけど。だって今コメント630。いや、めっちゃ少ないの。600ちょい。めっちゃ少ない。あかんよ。いや、ビビるわ、ビビるわ。指が疲れてきたって。そうですよ。怪しいことしてんちゃん。いや、一生懸命頑張ってくれ。あ、そういうことか。すごいな。えやて、俺ここのじゃあ2人の2個上ってことでしょ。そうそう、2個上ですよ。いやー、すごいな。大きい文字誰かって、それは分からんわ。流れてくるんでしょうね。あ、そうなんや。本当だったら、じゃあ CM 上げたんで、周年の話しますか。周年の話。周年の話しますか。周年なんかある？ない。ないかい。ないんですか。周年タワーをやった。タワーがありましたね。すごい綺麗なタワーが。オリシャンをどこまで言ってんのこれ。全部下ろしたでいいじゃん。オリシャンを全部下ろし切った。さばけましたね。さばけてるとおかしいけど、さばいた。いやーね、2日間で100本下ろしたからね。100本ね。おー、皆さん1人100本。おお、かっこいい。100本も下ろしません。俺2本。ちょっと今月きついって言われたから2本にしといた。ね、オーディション100本。なくなりましたね。なくなりました。100本はあるしないけど、50本ありました。50本は嘘。50本いきました。50。俺5本。イエーイ。いや、でもすごかった。土曜日がだって俺もうベロベロで、いや俺もそうでしたよ。いや、ってマジで何、じゃ営業時間が6時間あると。中盤曲ないから2時間。本当に。なんで間ないんですか。でもいや、ってさ、なんかやってる。最後ないとか分かりますけどね。初日催しもやったじゃん。やりましたよ。記憶ないからね。ないでしょ。でもね、2日目ね、言っていいんか分かれへんけど、それは言いましょう。ヒロさんが見てない裏側で、はじめ主任、俺、瀬名で、残り何本何本いく、で10分ぐらい前でずっと喋ってましたからね。俺も結構気にしてたけど、気にしてたけど、なんかもう俺ら3人の中でもう亮さんがもう多分50本いってたっていう話が聞こえてきて、さすがにもうまずいんちゃうとなって、なんか気使って裏で3人で何本行くみたいな話してて、俺のイベントじゃないから俺が50円とかっておかしくないっていう。いや、まあね、みんながね、全部下ろしてくれたら僕はでも
3本4本でよかったっすよ。まあね、でもこいつも結構頑張ったよ。うん、頑張った。まあまあまあ、いやだって、まあ、え、ね、2日目めっちゃ行けたしよ、うん、俺本当は高級ボトル行きたかったよ。うるせえようるせえよいやだってマジ2日目5択読んだらしいからね。え、ちょっとコメント大事やから。あ、そうだ。そんな俺らの話とかどうでもいいし。流れた、まあ。自分本位の接客とか違うじゃないですか、やっぱり。確かに、大事やな。お客様に喜んでもらえる接客をしなきゃいけないですよ。自腹で払ったのって来てますから、ね。自腹で払うか。大体。青か。7割自腹やで。青か。どういうこと、50本飲んだのって思ってますよ。50本はシャンパンタワー全部継ぎました、うん。シャンパンタワーをね、なんか作ったんですよ。作りましたね。それにね。2日目はもうわーやってね。確かに、うん、いやまあ土曜日すごかったわよ。でもまあ分かんないですよ、僕がやってきた中でどうなんですかね、一番の周年やったんかな。でもいやでもまあいい感じのコメントやったんやからね、よかったんじゃないですかね。シャンパンがねあんだけ降りたらね。確かに周年いつめっちゃ強い。いつこの間やいつ言われてる。あれここであれしなかったんすか告知。めっちゃ来る気あるからもう一回周年やりますもいや、俺はもうやんねえぜ俺はもう全部やってる。この人が5本やからうーん、なるほど。いや、だって今日は、昨日だって初めの誕生日もありました。ありました。今週の日曜日なんてリュウタのバースやから、リュウタのバースで、あ、そうだ、リュウタのバースでもありますよ。うん、ありますよ。シャンパンタワーは壊してないです。そして、今月は瀬名が誕生日。じゃあ瀬名ちゃうわ。誰やったっけ？専務や。専務でしょ。ああ、専務の誕生日もあるんですね。間違えた。はい、間違えた。今日怖い。シャンパンタワーいつもこうでしたっけ？どうなってる？いつも怖いで。シャンパンタワーバランスなんて関係ない、そんな。え、ね、シャンパンタワーのバランスってどうなってんの？特に考えてない。そんなもう花一に聞いてこいや。いや、そのバランスじゃなくて何本下ろすかのあれでしょ？あー、そのあシャンパンタワーのバラ、え、そんな？いや、特になんもないよ、言ったらもう別にないですよ、みんな頑張ろうねですよね、うん、だから下の子が下ろしてくれたらよくて、じゃあ、まあ、多分みんながそれ気づいてないですよ。このシャンパンタワーがあって、そのみんなでシャンパンタワーを作ろうって多分分かってないですよ、多分。あー、そういうこと、うん、だから誰かが作ったシャンパンタワーじゃないのみたいな。エリンギさんはなんかドーン、コアタン来てるからね、多分よく下ろしてくれるはずです、うん、このエリンギさんねエリンギさん、そうですね、拾わんかい拾いづらい1周年の話他ないの。何だったからね、俺が土曜日記憶飛んで1周年なの、日曜日完成して、いやでもすごい忙しかったね、みんなお客さん呼べてたしね。うん、そうですね、うん、めっちゃ忙しかったなって思いがありますよね。集合写真がうまく撮れなかったぐらいもんね、だろうね。はい、集合写真あれだって何枚撮りました？もう20枚ぐらい撮ってますよね。うん、20枚撮ったな。1周年って言っても本当に忙しい、まあ忙しいというか、でも実際前半、ね、移転して1周年っていう話ですかね。まあ移転して、でも青いなってから2年ぐらい。いや、青いっていうか、まあその結局は2年、途中名前変わったけど、いいんすかね、これは。いいよ。でも名前変わったけど、でも実際だって俺5年働いてる。5年、5年ちょい、まあ、メンバーがね、だから、え、なんぼ8年ぐらいやってんじゃん。え、そんなやってます？8年ぐらいやってるっすよね。え、店自体はもう8年。8年はやってない。え、俺が来た時にりょうさん何年ぐらい働いてるんですか？俺、2、3年ぐらいじゃん。2、3年やったらだって8年いきますよ。3年やったらね。8年はすぐだと俺だと思う。7、8年ぐらいやってるっすよ。だってホストやったらってもう6、7年ぐらいやったら。ああ、そうっすか。これ5年やから。まあまあまあ。え、東京来てから、もう一回ムービー見ればわかるんじゃないですか。いや、あれムービーはなんかあの上の人のなんか自己満のような気したしね。なんかいや、なんかそのね、これいや説明しなきゃ分かんないのか分かんないですけど、そのムービーがね、あのね来てくれた人に周年記念ムービーみたいなのを YouTube に上がってるのをね、その配って歩いてたわけですよ。これね、なんかね、ここに乗っけたらみんなが見れるような感じになってね。でもそうそう、周年のムービーを周年に来てくれた人の、なんやろ、本当はね、
なんかあの青いまんじゅうみたいなあげたかったけど、本当はそうですね、紅白まんじゅうかなんか分かんないけど、女子がみんながみんなあのね、あの甘いもん好きか分からへんしね、うん、ダイエットしてるかもしれへんし、そうですよ、ね、結構気にしてる子もいますから、あげあげれへんから、やっぱりそれムービーにして、葵の歴史をねムービーにして、そうしたらでも3分の1ぐらいなんかあの社長と部長と代表の、うん、なんか若かりし頃の写真ばっかり続いてるね、なんか、はあ、俺らあんま関係あらへんやなかったっすよね俺大阪時代みたいな、ああそんな写真ばっかりでしたもんね、周年のムービーみんな、ああそうやね、でもあれでもよう見て3分の2ぐらい見たけど、はあ、若かったよな全部は見てないんすね、あんまあ若かったなんかあの最初の、うん、このおっさんらめっちゃなんか出てくるやんと思って見て、はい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 、ずっと見てましたねなんかあのなんやろ後々見たいからそれ流して見てたけど、はあ、なんかあれやったな、若かったっ、俺ら若かったな、若かったっす、すごい若かった、俺もこんな老けてると思わへんかったもんいやいやいや、だって今日年齢当てゲームみたいなので29って言われたしな29って言われたんすか、29って言われた、それショックっすね、タイガー何歳だよ、僕でも僕もちょっと上に言われますよ、26、7ぐらいに言われますね、ちょっと嫌いちょっと嫌い嫌いって言われた、ちょっと嫌い、なんでですか、俺だって29や、鉄板30いくかいかへんかってとこは鉄板やもん、そういう感じだともう29、30あたりになってきてから若いねって言われるんですよ、変わんないから、いや絶対ありますってあ落ち着いてるからだよフォローね、そうそう、ね、落ち着いてますから、みんな若かったね今おじじいみたいなんですけどそうですもう歌舞伎町に染まってと、うん、大人っぽいよね、うんそうそうそう大人っぽいよ、ダンディーや、ダンディー、そうあんなねあんなねっつったら、これあのトムニャンコ大人っぽいよねって書いてる人がね、うん、あのねりょうさんの知り合いやったら大変なことあるからねあんなねっつってボーダーで黄色い T シャツ着てるやつよりって言ったら言ってもらえるじゃないですか言ってる言ってる言ってるからね、本当にね2人になんか任せて、なんか何してんねん、30分喋ったからいいやろぐらいのもうええやろみたいな、りょうさんの携帯チェックもう何の間ですね今日ね、携帯チェック、いやダメでした、あーもうこれだってもうロック開けれないですもん、指紋認証いけるんじゃん結構同じ時間いるから、あーあかん、ご用件は何でしょう、はよ帰ってこいあの野郎どこ行ったみたいな言われてますよ、いやね、あの野郎ってどこだね、いやあの野郎どこやどこ行った言われてますよ、あの野郎来てんで、なんだ、よいしょ、いやいい感じっすね、いい感じです、この2人でやろうとやるんだよ、あ、もう少しや、なんか歌おうと思うんでリクエストください、よいしょよっ、歌、あ、これいつもリクエスト取ってんすか、リクエスト大体取ってますね、 LINE しようかって言ってる子も大体もう誰か上がるしね、言ったらね、誰ですか、誰か上がってますよ、 LINE してください、ね、何しよう、ラインしてあげてください、じゃあ一周年のね青にしてください、はい、今週のキーワードジャカジャカじゃんけん、はい、青です、ジャカジャカじゃんけん、青です、1周年なんだよ、今日は青です、お、ね、シンプルにいきましたね、もしね、こう自信満々で店にね来て、キーワードみたいでね、はい、来て、はい、で、キーワード間違っとったらどうするんですか、キーワード間違ったら無理っつうんですか、いや、それ無理って言う、無理キーワード間違ったら無理です、お前言うんかな、大体これ雑、なんか適当な感じかなと思って、もしでもね、いや、俺結構考えてるよ、毎回毎回、あ、これ考えてんすか、じゃその1時間の、だこうやって話すじゃん、はい、じゃ40分、50分の中で、うん、今日はどのキーワードにしようかなっていうのをやっぱ一番思ってるよ、だから今日は青いです、はい、今日はこれ、今週のキーワードは青いです、今週のキーワード、今週のキーワードは青い、で青いステーションってこうなんかテラスハウス的な感じでどこやってるじゃないですか、うん、あるんすかね、そういうの、そんなね、そんなそれは思いすぎでしょそれはそんなことないよだってもう夏だよ、夏ですよ、夏だし、夏だよ、夏だし、俺おとつい昨日か昨日鎌倉行ったけど特にないでしょ、
なんかそういうなんかあるからこんなロゴにしてなんかしてんのかなと思ったけど。ああなるほど。ないんすか。ないです。ないや。葵って言えばなんて言えばいいの。普通にニコ生見ました。葵ですって言ったらいけるよ。ああニコ生見ましたでもなんならいいんですか。そうね。ジャケット葵って。俺こういうことさ。これがうちの清掃ですよ。いやそういうこと。なるほど。なんかこう裏切りっすよ。なんかこういう。葵だから今日はジャケット葵んすね。じゃあはい。じゃあそういうことなんですね。歌える歌。歌える歌。言ったらって俺もほらなんか何水青色いみたいなそんな感じやったらいや僕だって今探しましたけど何もないからあるなそれ鎌倉行ったよじゃあトモヤが送ってる間に今俺多分これ送ったら消えると思うけどじゃあ送るじゃん何ですか何送るんですかいやなんか鎌倉行ってきたかなって送るわ鎌倉行った写真鎌倉行った写真送るわ夏の歌ってことっすよね夏の思い出手をつないでじゃあこの鎌倉行ってきたねあれを何歌おうかな夏の歌ってたら何いやでも多分もうほんとガチでそろそろ入れられたんで、ね、あれなんだね途中で送ったわグダグダになるっていうあと4分しかないよちょうどいいんじゃないですかはい鎌倉行った時の写真送ったんでタイミングで何やいいタイミングでタイミングで行こうもん背景に出るんですか、はい、すかじゃあ、はるはるどうすかはるはるジョイサウンドあ、大丈夫っすよジョイサウンドリリキ一番目やったはるはるねマイクないやんけマイクありますやったえいはい、ビッグバン来たはい、ビッグボーイビッグバンビッグボーイは違うビッグボーイはコンドームですわかんのあ、1分前や1分前やったら間に合うんかなこれで終わったよ、お前めっちゃいいやこれで終わってこれ、ジャイさんのそういうの韓国のバージョンじゃなくてイントロで終わるかもしれません今週の来た1分前だ今週のキーワード、おいでーす最悪やさくらよさくらよ先だけお願いしますはい、はい今週もありがとうございましたまた、来週もよろしくお願いしますこの番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。